カンカラ三線演歌士岡大輔さん、9年ぶりの2014年以来のさよなら原発集会ご参加いただきます。カンカラ三線一本庶民の叫び演説歌を歌っていただきます。岡大輔さんお迎えください。お願いいたします。カンカラ三線岡大輔です。よろしくお願いいたします。9年ぶりに帰ってまいりました。でもね、ここの、 代々木公園というのはですね、もう僕が25年前にストリートライブでですね、修行してた場でですね、本当に原点に帰ってきた思いで歌わせていただきます。私はですね、こちら空き缶で作った楽器カンカラ三線という沖縄楽器を使いまして、庶民の叫び、明治大正時代自由民権運動から始まった演説歌を歌っております。もう今日のですね、集会にぴったりな歌を1曲目歌わせていただきます。明治5年、植木江守が作りました民権数え歌、行ってみたいと思います。ぜひ元気なお手拍子でお使いください。一つとせ人の上には人ぞなき、変わりはないからはこの人じゃもの。二つとせ二つとはない我が命、捨てしも自由のためならばこの人痩せぬ。三つとせ民権自由の世の中にまだ目の覚めない人がある、この哀れさよ。四つとせ夜の明けゆくその速さ、親が子供に教えられこの悲しさよ。五つとせ五つに分かれし五大衆、中にも味あわ半壊かこの悲しさよ。この金返せ。七つとせなぜ人の命より人を殺して金儲け、こりゃわかりゃせぬ。八つとせ刃で人を殺すより政治で殺すが憎らしい、この罪じゃぞえ。九つとせここらでも目を覚まさねば、朝寝はその身のためでない、このおきしゃんせ。とうとせ虎の胃を狩る狐らは、尻尾を見えるを知らないか、この畜生め。終わりとせ丘の民権数える歌、大人は唖然とするばかり、この愉快さよ。あのんきだね。オープニングは明治5年の民権数え歌でございました。この歌ご存知でしょうか？知らない。大丈夫です。この歌知ってる人はもうみんな100歳以上なので。これがですね、この1曲がですね、演歌の始まりでありまして、で、私がですね、もうなぜこの楽器を選んだかというと、このカンカラ三線ご存知の方いらっしゃいますか？あ、意外と知ってる方いらっしゃいますね。で、この楽器の説明はですね、初めて見る方も多いと思うので説明させていただきますと、こちらは戦後に沖縄で生まれたカンカラ三線という楽器です。戦争中に沖縄の方たちが米軍の収容所に入れられた時に、
もう楽器もね、何もかも全て奪われた時に、沖縄の人たちはどんなに苦しい時も歌が必要だと言って、まずこの木はですね、米軍のベッドの木、そしてこちら配給用の缶詰の缶で、弦がですね、なんとパラシュートの紐を使ってたという沖縄の方たちの心の叫びの楽器です。ちなみにこの楽器3000円で作りました。はい、でこのね、カンカラ三線もですね、もうここの代々木公園でね、ずっと歌ってる時にいろんな楽器を持ってくる人がいて、でこれで教えてもらった楽器なんです。でも本当にね、このカンカラ三線には感謝してまして、もともと私ギターで歌ってた時は30万円のギブソンのギターで歌ってたんです。でもね、その30万のギターで歌ってた時はもう全然生活できないでアルバイトして頑張ってたんですが、なぜかその30万のギターからこの3000円の楽器に変えたらこれだけで食えるようになったという最高のパートナーでございますね。まあでもね、このカンカラ三線で歌うのは、ね、拳の回した演歌ではございません。演歌の原点、元祖演歌は庶民の叫び、演説歌でございます。明治20年ダイナマイト節。人権論者の涙の雨で磨き上げたる大和義も、国利民福増進して民力給与制、もしもならなきゃダイナマイトドン。楽は苦の種、苦は楽の種、やがて自由の花が咲く。国利民福増進して民力給与制、もしもならなきゃダイナマイトドン。権利幸福嫌いな人に自由とおば飲ましたい。あおっぺけぺおっぺけぺおっぺけぺっぽべっぽっぽ。亭主の職業は知らないが、おつむは当世の即発で、言葉は開花の看護にて、みそかの断り亀抱いて。あふにあいだおよしなさい。何も知らずに知った顔、むやみに西洋鼻にかけ、日本酒なんぞは飲まれない。ビールにブランデベルモット、腹にもなれない洋食をやたらに食うのも負け惜しみ。内緒でそーっとヘドついて、真面目な顔してコーヒー飲む。あおかしいねおかしいね。あおっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。忘れてはいけないことがたくさんあります。おっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。世界の女を敵にして、謝罪の席でも恨み節、森で迷ったプーさんが川の淵でもずっこけた。あまたまた小池にはまったか。あすがりついてももう遅い。2階の窓から蹴飛ばされ。あゴリンガソリンゴリンジュ。あおっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。この続編があります。あおっぺげべっぽべっぽっぽ。利権の儲けで始まったオリンピックは失敗だ。感染爆発引き起こし、オリンピックは失敗だ。あ裏金問題ザクザク、オリンピックは失敗だ。スポーツ選手を利用して、あ儲けた奴らを排除せよ。あおっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。アメリカの大統領が変わったくらいで、ケーキが出るなら枯れ木に花よ。あおっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。米を食らって生きてるが、アメリカさんの言いなりに、憲法原発 TPP、 人のためより金のため、見ざる聞かざる言わざるで熱くなってた面の皮、今こそ新しい判断で、どこまで立っても道半ば、しらけたこの国いいことに、一人でアンダーコントロール、積もり積もった負の遺産、バトン隠して知らん顔、仕事を残してさようなら。あすがすがしい顔なぜできる。どうぞご無事であの世まで。あ三途の岸田でずっこけた。あおっぺげべおっぺげべおっぺげべっぽべっぽっぽ。これもう一つおまけだ日本ぽ。ブラボー、ありがとうございます。あ今日勝ったです。勝ったそうですね。おめでとうございます。
そっか、だからみんな集まるの遅かったんです ね, ね、まあね、今のね、おっぺけぺ、これ明治22年の川上音次郎の歌でございます。もうこれがですね、本来の演歌でございます。演歌はね、拳を回してね、惚れた惚れたの歌を歌うものではなかったんです。本来の演歌は自由民権運動から始まった庶民の叫び、演説歌でございます。演歌は一言で言うと、物言えぬ庶民の心を歌う、そして常に反体制の歌なんです。なので絶対に演歌は NHK では歌えないんです。ね、今演歌歌手の人たちが紅白歌合戦に出たがってるじゃないですか。しかし本物の演歌が紅白歌合戦に登場したら、紅白ではなくただの赤合戦になります。で、僕はね、まあそういう歌をですね、この缶から一本でですね、お伝えております。で、そして、まあ、去年はですね、添田あぜんぼうという演歌師が生誕150年でした。あぜんぼう知ってる方いらっしゃいますか？あ、すごいですね、今日の皆様は。ね、まあ有名な歌はですね、ラーメちゃんたらぎっちょんちょんでパイのパイのパイ、真っ黒けんのけおや真っ黒けんのけってなこうたおっしゃいましたかね、母のんきだね。まあこういう歌がいっぱいあるんですが、その添田あぜんぼうさんのね、歌で、明治時代の歌で、今歌っても全くおかしくない歌を歌わせていただきます。気持ちよく演歌歌わせていただきます。添田あぜんぼう、明治43年のヒット曲、ああわからない。ああわからない、わからない、古事記に捨て子に発狂者、すりに万引きかっぱらい、強盗窃盗詐欺取材、質感つるむり真珠、同盟飛行や失業者、自殺や飢え死に凍え死に、女房殺しや親殺し、夫殺しや衆殺し、目も当てられぬことばかり、むやみやたらにできるのが、なぜに開化か文明か。これ明治の歌ですよ。ああわからない、わからない、賢い人がなんぼでもある世の中に、バカ者が議員になるのがわからない、議員というのは名ばかりで、まぬけでふぬけで腰抜けで、いつも数だけ押し切って、強行採決茶番劇、選挙の時だけへこへこと、国民の声は届かない、いつもぼんやり椅子の番、人か人形かわからない。これ明治の歌ですよ。ああわからない、わからない、金持ちなんぞはわからない、贅沢三昧し放題、目かけを囲って酒飲んで、毎日遊んでおりながら、金がだんだん増えるのに、働く者は悪せくと、流す血の汗油汗、夢中になって働いて、貧乏するのがわからない、貧乏人の増えるのが、なぜに開化か文明か。ああわからない、わからない、ウイルス対策わからない、ごてごて迷走とんちんかん、庶民や責任なすりつけ、人命よりも金儲け、自粛要請生殺し、いつも保証にゃ後ろ向き、煽りメディアも利用され、野望作望の緊急事態はこの政治、任せる国民がわからない、我らの国がわからない、ああわからない、わからない、はい、
パッパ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 ッパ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 ッ、あ、わからないでした。これが演歌でございます。でもね、やはりこのね、演歌、もう僕の前に継承されてた方がですね、もうご存知、小沢昭一さんなんです。もうそのね、小沢昭一さんもですね、僕のじいちゃんばあちゃん世代なので、もうその間ぽっかりね、空いてしまって、で、まあこの本来元祖演歌をね、やる人がもうほとんどいなくなっちゃったんです。でもね、もうこういう歌を歌ってると、お前は左翼かって言われる時あるんですよ。でも僕はもう日本全国民にですね、本来の元祖演歌をしてもらいたいので、もうこのこういう歌をね、いろんな声を聞いて作って歌ってるだけで、まあ、ちなみにそういうことを言われたらですね、岡大輔は右翼でもなく左翼でもなく無翼ですって歌ってます。なんか選挙に出てるような、いや、そんなことないですね。でもね、本当にもうこの楽器のおかげでですね、もう全国あっちこっち歌わせていただいて、それで今ね、司会の方からもですね、まあ、紹介していただいて、もう2014年に日比谷野音の時にさよなら原発歌わせてもらったんです。でもその9年の間にですね、もう私も結婚もしてですね、お父さんにもなりました。で、もうだからね、やはりそういうね、もう未来のね、子供たちにもつなぐようにね、絶対に原発はね、あってはならないと思っておりまして、まあでもそんなこと言っておりましてもですね、まあ先ほどね、紅白に演歌が出たら赤ヶ瀬になるって言ったんですけど、僕も一応紅白歌合戦を目指しておりまして、ね、で今年でですね、去年か、氷川きよしさんがね、お休みされるようなので、じゃあ今年からね、紅白では名曲を私が代わりに歌わせていただきたいと思います。で、じゃあここが紅白歌合戦のリハーサルだと思って歌わせていただきます。では聴いてください。白組岡大輔、缶からずんどこぶし。あ、ずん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 どこお母ちゃん、ずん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 どこお母ちゃん、学校帰りの森陰で僕に駆け寄りチューをした。セーラー服のおませな子、甘いキスが忘らりょうか。あ、ずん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 どこお母ちゃん、まあ、これが普通のずんどこ節なんですが、もちろんあちらでも普通には歌えません。風刺ずんどこ節。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、人命よりも金儲け、自粛要請生殺し、煽り煽った役人よ、ここらでやめてもいい、コロナうまい。ずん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 どこお母ちゃん、ゆるゆるマンボでどこへ行く、締めて緩めてまた締めて、無策対策諦めて、そろそろ10万また送れ。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、殺し屋デビルに脅されて、バイキン親父に侵されて、へこへこへこと尻を振る、これが日本のお大臣。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、ずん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 どこお母ちゃん、今度こそはと期待して、いつまでたってもバラバラで、なんだかんだと名前変え、中身変わらぬとになく。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、ごてごて対策聞き飽きた、煽り庶民を困らせる、丸投げ逃げ出し政治家につけるワクチンないものか。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、丸投げ政治家言うことは秘密秘密の口封じ、三つの蜜が大事だと、蜜ぎ蜜薬密会か。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、ずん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 どこお母ちゃん、漏れ出した漏れ出した、何がそんなに漏れ出した、またまた汚染水漏れ出した、隠蔽した証拠が漏れ出した。あ、ずんあ、ずんずんずんどこお母ちゃん、かん
カンカラカンカラ岡ちゃん。絶対に NHK 出来になりますね。でもね、本当にもうこのカンカラ一本でですね、20年歌ってきて、ね、まあこういうね、テレビでも歌えないような歌を歌って、お前はどうなりたいんだって言われるんです。もうそれたった一つ決めてまして、100歳までカンカラ一本、現役で演説歌を歌い続けることです。そして、100歳まで歌った時に、自然とですね、認められて、人間国宝から声がかかる。人間国宝から声がかかった時に国に認められるほど落ちぶれちゃいないと断る。これが本来の演歌詞でございます。まあ、今後ともですね、カンカラ一本、全国に庶民の叫び演歌届けてまいります。最後は賑やかに東京節でございます。1、2、3、はい。ラーメちゃんたらぎちょんちょんでパイのパイのパイ、パーリコットバナナでフライフライフライ、稼いでも稼いでも足りないに、物価はますます高くなる、物は高でもこうはできる、できたその子が栄養不良、いないまえみんな祝え、天下太平おめでたい、あ日本が一番おめでたい、ラーメちゃんたらぎちょんちょんでパイのパイのパイ、パーリコットバナナでフライフライフライ、ウイルスやってきて大惨事、不自由は続くよどこまでも、白紙改ざん黒文書、消して隠して書き換えて、言い訳へりくつも嫌だ、記録も記憶もない人にゃ、でたらめ武士がお似合いだ、あらめちゃんたらぎちょんちょんでパイのパイのパイ、パーリコットバナナでフライフライフライ、最後です。政治家先生言うことにゃ、国民の生活守るため、国会の席を守るため、あ日本の原発守るため、辛抱せよ辛抱せよ言うけれど、ふるさとさえも奪われて、今もこうしてカゴの通り、あ解放せ解放せ解放せ、イントレランスだ解放せ、ラーメちゃんたらぎちょんちょんでパイのパイのパイ、パーリコットバナナでフライフライフライ、パリコとバナナでフライフライフライ、さよなら原発2023開会でございます。さあ、福島を忘れない再稼働を許さない 3.21 さよなら原発全国集会、お集まりいただきまして、改めましてどうもありがとうございます。今日はお天気にも恵まれましたね。曇りですが暖かいので、皆さんでこうして集まれる機会が持てたことをとても嬉しく思います。実は集会に先立ちまして、本日は黙祷から始めたいと思っています。ご存知の方多いと思います。3月3日に大江健三郎さんが亡くなりました。で、大江健三郎さんもそうですし、その他にもこの間ずっとさよなら原発集会の呼びかけ人になってくださっていた方で亡くなられた方いらっしゃいます。大江健三郎さんはじめその方々への黙祷から本日の集会を始めたいと思います。合わせまして、東日本大震災、それから津波、原発関連で亡くなった全ての方のことを思いながら、皆さん黙祷していただければと思います。それではステージに上がられる本日のスピーカーの方とともに、皆さんも黙祷していただければと思います。ご無理なさらず座ったままでもいいですし、立っていただける方は立っていただきながら黙祷をお願いいたします。それでは黙祷を始めます。
動を終わります。ありがとうございました。これまで犠牲になられた方、あるいは亡くなられた方の言葉だったり活動だったり思いを絶対に無駄にしないという思いで、これからも集会始め活動を続けていければと思います。それでは集会主催者挨拶の方に参ります。主催者挨拶、ルポライターで呼びかけ人の鎌田聡さん、よろしくお願いいたします。こんにちは、ご苦労様です。今大江健三郎さんのことを、忍びながら、いろいろ考えていましたけど、大江さん本当にありがとうございました。初めからこの運動に参加してくださって、いろんな場で大江さんと一緒に行動させてもらいました。記者会見も何度かやりまして、有楽町にある、外国人特派員の、記者クラブでも2回ほど、記者会見やってますし、パリで、ブックフェア、日本のブックフェアっていう日本の翻訳がある、本の、人たち、大江さんと何人かで行ったことがあります。それから、まあ、原発ばかりか安保法制でも戦争反対で、大江さん随分来てくる、さよなら原発、それから戦争させない戦時委員会、にも参加してくださいまして、サージさんとともとも一緒にやってまいりました。こうして壇上にいますと、亡くなった方々がこのさよなら原発の呼びかけ人で亡くなった内橋勝人さんとか瀬戸内寂聴さんとか、今のは大失言で、瀬戸内さんのことです、ごめんなさい、ちょっとショックだ。それから鶴見俊介さんとか、それから司会をつかさった木内みどりさんとか、いろんな方が、ここに立って、皆さんと一緒に集会やってきました。それから12年経ってます。岸田首相は恥知らずというか無知というか無謀というか原発回帰というふうに言ってます。ところが私は今日もちょっと新聞に書いたんですけど、回帰、原発に回帰するっていう、新聞の見出しなんかがあるんですけど、回帰なんかできるわけないんですよね。本当に回帰的な記事なんですけど、13回帰だったら分かるわけですけど、新聞が本当に原発回帰、原発に帰れるわけはない、絶対返さないっていうのが僕らの運動ですけど、新聞記事は平然と原発回帰っていうふうに書いてます。福島の双葉町の小学校の、小学生が作った、標語に原子力明るい未来のエネルギーっていう標語がありまして、それが福島の、福島で、宣伝されまして、町にも飾られていました。原子力明るい未来のエネルギー、こういうふうな形で原発が推進されてきました。原子力未来を潰すエネルギーなんですよね、本当は。原子力未来を潰すエネルギー、それが未来を作るっていう、こういうふうな宣伝で原発がやってきました。クリーンエネルギーとか近代技術の粋とか、そういう嘘パチで来ましたけど、原爆をただ広島長崎に落ちた原爆を平和利用するという嘘っぱちでやってきた、戦争から平和へというこういうめちゃめちゃな嘘で原発を推進してきたわけで、とにかくクリーンエネルギー、そして今はグリーンエネルギーという嘘ばっかしでやってます。私はとにかく原発が、原発の、
建設地域を回ってきまして、反対運動に勝ったところは原発がない、反対運動に負けたところが原発があるという現実をずっと見つけました。負けたといってもほとんど金です。金をどんどん追い込む。そしてそれは総括原価方式といって、使った金は全部国家予算から出てくるわけです。いくら使っても国の資金で金が出てくる。原発交付金ですね。とにかく立地電源三法という法律がありまして、立地点に金を落とす。隣接地も金を落とす。金をすると隣のところはあそこに金が落ちたのに、うちの方にも金が欲しいという形になってます。今これから、最新書面上も、作ろうとしてますけど、やっぱり金でやっていく。こういうことを政治が平然にやっていく。三菱重工とか北地造船とか東芝とか大企業がとにかく儲かるためにやっていく。せっかく作ったんだからとにかく原発をこれから動かすというのが岸田の原発回帰の、戦略です。絶対これは許せないと思います。原発に回帰するんじゃない。原発の道は絶対潰していく。サイバラ原発です。これはフランスの理由とアデューという、言葉にして、もうお前の顔を見たくない、くたばれ原発というのが、私たちの運動にして、原発がさよならというだけではもう済まない、さよならどころかくたばれというふうに言わなきゃいけない、そういうふうな時代になります。原発はとにかく危険で、大量殺人兵器な大量破壊兵器、大量自然環境破壊、自然破壊、人間破壊のエネルギーというのが原発だったことをしっかり確認しながら、私たちはこれからもやっぱり運動を続けていく。とにかく一人一人が参加していく運動です、これは。とにかく今日も皆さん遠くから集まってきていただいてますけど、一人ずつもう原発は絶対許さない。これは今までやってきた嘘に乗じて、嘘ばっかしでやってきた原発についてはもう許さない。くたばれ原発という形で頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。田中さんどうもありがとうございました。続きまして同じく主催者挨拶作家呼びかけに沢地久恵さんです。こんにちは、沢地久恵です。後ろの部分の方は立っていらっしゃるからお辛いだろうと思います。でも今日ここへ来る途中も、この人は集会に参加する人だなと分かるような、資料を手にして歩いている人を大勢見ましたので、もうほとんど安心してましたけれども、今日人が集まらなければ岸田さんはこれが日本の世論だと言ったでしょうね。一つ一つの集会はとても大切です。私たちは原発に対して反対のという気持ちがありながら、どこにも表明できない。もしもみんなが沈黙してしまえば、心の底の動きとしては反対であるということがあっても、政府はこれを押し切ってやるつもりですね。こんなに悪い政府は安倍さん以来あまりないです。岸田さんは今インドへ行っているけれども、何をしに行っているのだろうかと思います。あの人に対する反対ということを今こそはっきり言わなければならないですね。私はこういうのぼりがいっぱい立っているような集会というのは本当は苦手なんですね。でも今日は
じっと見ていて、灯台というのもありますし、いろいろあって、やっぱりみんながそれぞれのいる場所で反対ということを言わない限りは、この国はどこまで悪い国になるか、止めどがない、そういう政治の国です。今年は桜が早く咲きました。桜が咲いて、みんながこういうふうに集まって、昔はというか何年か前には椅子があったんですね。今日は椅子がなくて皆さん立っていらっしゃるけれども、それでもここへ集まっていらっしゃるということの意味は本当に大きいだろうと思います。私は骨折をしてこんな杖をつくような状態になっていますけれども、やっぱり原発には反対ですし、それから日本の政治がどんどんアメリカよりも右の方へ行こうとしている。沖縄の小さな、例えば与那国のような島を見ても、あの島はなんでああいうところにミサイルの基地を作るのかといえば、台湾と一触即発で戦争になった時に、最初にあそこは近いからやられますね。与那国から沖縄が見えます。ごめんなさい、台湾のお天気のいい日には見えるんですね。これはね、仲良くしていける、そういう距離です。そこに今のミサイルの基地をもう作ることになって、テレビの画面でしか見ませんけれども、自衛隊のすごい大きな車両が公道を走っています。あの人たち、あの島でかろうじて今日まで生きてきた人たちの命はどうなるんでしょうか。つまりね、与那国の人たちだって日本人ですね。私たちの国の中でそういうことが行われている。おそらく与那国の人たちの声を聞けば、あの島の人たちは今日まで長い歴史の中であの島が生き残るためにいろいろなことをやって努力をしてここまで来た、そのことをね、これからも続けていきたいと思っているでしょうね。日本の中で切り捨てを始めているわけです。例えば福島の人たちに聞けば、原発というものなどをまたやるというのは信じられないという答えが返ってきます。そういう当たり前の日本人の声というものを無視して、まず日本の市民、選挙民に選挙をする前にアメリカへ行って、アメリカの大統領に我々はこうしますというような、そういう総理大臣というものを抱えている不幸というものを私は思います。反対ということを言うのに勇気はいらないですね。私たちは本当に言うべきことを言う、そのためには今日のような集会にも出にくいと思います。祭日、日曜日ですからね。でもそれでも来なければならないですね。一人でも減っていくっていうことは、この会が大勢集まらなかった、そういう嫌な言葉はどんどん広まりますから、そうすればそうでなくても市民、国民の存在というものを無視している政治はさらにもっと悪い方へ行きます。私たちは本当に絶対に原発はもう許したくないという声をもっとみんなで上げていきたいと思います。今日集まってくださった方たちに心からお礼を申し上げたいと思います。これからです。頑張っていきましょう。川内さん、どうもありがとうございました。続きまして、福島からのメッセージに移ります。これ以上海を汚すな市民会議共同代表、佐藤和義さんです。お願いいたします。皆さんこんにちは。今日は全国からこの代々木公園にお集まりいただきまして本当にありがとうございます。福島を忘れない、再稼働を許さない、脱原発を目指すこの集会が決して世論調査に言うように汚染水を流すというのが5割を超えたなんていう状態でないということをですね、今日は示していきましょう。
皆さんご案内の通り、福島原発事故から丸12年経ちました。福島どうなってるんでしょうか。確かにハード面の復興は進んでいます。しかし人の心の復興は進んでいるんでしょうか。いまだに多くの人々が全国各地に避難をせざるを得ない状況が続いています。避難者を切り捨てていくような追い出し裁判が、住宅からの追い出し裁判が行政によって行われる、そういう非道なことがこの国では行われています。そしてまた裁判でも多くの損害賠償請求裁判が行われていますが、東電の責任は少しだけ認めて、国の責任は認めないということが続いています。国策であの事故を起こしたのは我が国の政府ではありませんか。このことをきちんと免罪しないで明らかにして、国としてきちんと責任を取っていくというのがまず復興の始まりです。ところがそれは行われていないという、非常に法治国家としてあるまじき状況が未だに続いているということであります。12年経っても国が政府責任を認めないということは許せないと思います。ですから去年から岸田政権が GX などと称して原発の再稼働、あるいは60年を超えて運転を延長する、さらにはリプレイスなんていう言葉で新たに原発を作り変えると、こういう政策に舵を切ってどんどん原発回帰政策を進めようとしている、これは福島をなかったことにする、あの事故がなかったことにするということであって、決して私たち被災者は許さない、許せられないものであります。福島を忘れないということはそういうことです。この原発回帰策を許さないということであります。どこを見てもですね、原発が再び息を吹き返していくということが、私たちの命と暮らしを守らないということだと思います。ですから私たちは今2つのことを皆さんにお願いします。これからまた甲状腺がんのお話もありますし、住宅追い出し裁判のお話もありますが、私の方からは2つ、1つは汚染水を流させないということであります。皆さんのお手元にもプラカードがあります。しかし福島県の世論調査では7割方は汚染水を流すなであります。冒頭申し上げましたように、朝日新聞の最近の調査では流すが5割を超えるというようなことになってるんですね。おかしな話です。これは漁業者も農業者も林業者も福島の一次産業のばかりではなくて、多くの地域で事業をやっている人たちが汚染水は流すなと言ってるんです。言葉上処理水と言っても、依然としてトリチウム以外の嗅覚臭、あるいは二重嗅覚臭、そういうものが残っているものがタンク貯蔵汚染水としてタンクに7割以上あるんです。それを二次処理して流すっていうんですけど、二次処理して流すものの中にどういう放射性核種が残っているのかっていうのは、流す前の2ヶ月前でないとお知らせできませんというのが東電の分析なんですよ。そんないい加減な情報で流させてたまるもんですか。薄めて流すと言ったって量は変わらないんですよ。薄めりゃ変わるんですか。始まったら30年、最低30年は流し続けます。そしてこれが始まればですね、タンク貯蔵汚染水ばかりでなくて
今の原子炉建屋やタービン建屋に残っている対流水があるんです。これは高レベルですよ。これも流す、薄めて流すっていう話になるに決まってるじゃないですか。だから絶対許せないんですよ。ということで7月に流すそうです、今の予定では。で、許せないんで5月16日にもう一度皆さん全国から集まっていただけませんか。5月16日午前中から東京電力、政府、国会、そして日比谷野音で夕方集会をやります。さよならの皆さんと共催でやりますので、どうぞお集まりいただきたいと思います。もう一つのことがもう終わりになってしまいました。大事な責任を取らない問題で刑事裁判です。東電の3悪人が起訴されて東京高裁まで行きました。そしたら東京高裁がこれを免罪してしまった。長期評価で国自体が津波対策をしなければならないというふうに言っていたのに、対策をしないでこの事故を起こしてしまった。これを許さないために最高裁に上告しております。どうぞこちらの方も応援よろしくお願いします。ありがとうございました。加藤さん、どうもありがとうございました。続きまして避難の共同センター代表世話人、熊本美也子さんです。皆さんこんにちは。福島から東京に避難しております熊本と申します。12年経って政府は原発推進に舵を切りました。私は12年経ってつくづく思うことがあります。それは原発というのは住民の犠牲の上に成り立つもの、人権侵害だということです。被爆線量が20ミリシーベルトを年間あたりですけれども下がったから帰れと言われます。そこで原発の敷地の境界では1ミリシーベルトじゃありませんか、それが公衆の限度額ではありませんかと言いますと、法律にそんなこと書いてないと返事します。原発、通常ならば20ミリシーベルトの被爆をすることは稀です。そして原発で働く人々は放射線の障害防止の法律によって守られています。でも住民の私は何によって守られるのでしょうか。法律はありません。そして私の福島の土地は1平米あたり放射性セシウムが8万ベクレルあります。そして私が放射線管理区域は4万ベクレルでしょ、私は土地は2倍もあるじゃないですかというと、あなたは放射線の事業者じゃありませんよねという返事が返ってきます。それから避難を続けようと思うと、災害救助法は応急救助の法律なんだから出て行きなさいと言われて、裁判が次々と起こされています。このような状況の中で住民を守る法律はないのに、岸田政権は原発推進に舵を切ったのです。麻生副総理は原発事故で一人も死んでいないと言いました。でもそれは本当なのでしょうか。福島の原発のそばの病院や施設に入っていた人が避難の途中で44名も命を落としました。ほとんど寝たきり状態の人を
観光バスに乗せて、そして引き取り手がなくって長時間のバスの移行の中で命を落としていったのです。避難の計画が十分にされていなかった、避難計画の不備だと思うのですが、水戸地裁はこの避難計画の不備というのは原発の運転の差し止めの理由になる、そういう判決を出しました。しかしながら自治体で避難計画が見直されたという話は一向に聞こえてきません。そもそも全ての人を安全に避難させることが可能なのでしょうか。とっても難しい話だと思います。このような中で原発を推進するということは、将来にわたる課題について本当に子孫に対して大きな問題を残すことになります。私は絶対に原発推進政策への変換について反対の声を上げたいと思っております。原子力規制委員会は先月、今まで原発の事故の反省から原発を推進する通産省の管理の下から独立した組織として作ったのですね。でところが今原子力規制委員会は政治の虜になっていると思います。全く住民の安全について何の担保もない状態が続いているということです。そういった意味からもやっぱりこの原発推進に舵を切るというのは本当に本当に許せないことだと考えております。昨年秋に国連の人権委員会の特別報告者の方が日本に来て国内避難民の調査を行いました。国内避難民というのは国境を越えない避難民、つまり私たちのことです。でその調査をして今度の6月に正式な報告書が出ることになっております。日本では人権というと思いやりの教育というのがなされておりますけれども、人権と思いやりというのは全く別物だと思います。全て生まれてきた人がその能力を十分に発揮できるように、政府はそれを支援するという義務があるんだと。でその義務をですねきちんとしてくださいと要求する権利というのが人権だと思います。日本では今非常に人権問題で、例えば入管の問題であるとか、あるいは貧困であるとか、でさらにこの原発の事故も根っこは同じ人権だと思います。人権を守る、人権を勝ち取る、そういった活動をですね私たちはやっていかなければいけないんじゃないか、そういうふうに今切に思うところであります。明日は東京地裁で避難者の住まいの権利を求める裁判が4時から開かれます。ブースの方にそのチラシを置いてありますので、ぜひ傍聴に来てくださると大変ありがたいと思います。でその後ですね、報告会とそれと神戸の阪神・淡路大震災の時に神戸だとか西宮だとかそういったところが避難者をみなし公営住宅というところに入れたのですけれども、15年経ってその人の追い出しの裁判が行われました。それを支援していた津久井進弁護士が来てくださって、
シンポジウムをやって避難者の住まいはどうあるべきかということを検討したい、討論したいと思っております。ぜひ皆様おいでいただくと大変嬉しいです。今日は本当にどうもありがとうございます。山本さんどうもありがとうございました。続きまして 3.11 子ども甲状腺がん訴訟支援者福島避難者阿部ゆかりさんです。はい、皆さんこんにちは。はい、ご紹介いただきました阿部ゆりかと申します。よろしくお願いします。私は本日311子ども甲状腺がん裁判の支援者としてやってまいりまして、本日3名の原告さんのメッセージを預かってまいりましたので、こちらで代読をさせていただきたいと思っています。私自身も福島県福島市出身で、小学校3年生の時に震災がありました。で、私はその後京都に避難をして、今は大学が東京にありますので東京に住んでいます。子ども甲状腺がん裁判はですね、私にとっても私のことでありますし、皆さんにとっても皆さんのことだと思うのですが、いかがでしょうか。ありがとうございます。なので、何としてもこの311甲状腺がん裁判にいい判断が下されることを私も切に願っています。では早速311子ども甲状腺がん裁判の原告の皆さんのメッセージを代読させていただきます。まずはじめに原告団長の原告3番の千尋さんのメッセージでございます。千尋さんは東日本大震災が起きた時は中学3年生で、その日は卒業式だったそうです。大学生の時に手術を受けられて、希望の仕事に就いたものの体調が安定せず会社を辞めざるを得なくなりました。で、今はジムのアルバイトをされています。では読み上げさせていただきます。震災からあっという間に12年もの月日が経ちました。いつか健康被害が起きるかもしれないと思っていたけれど、まさか自分が甲状腺がんになるとは思ってもいませんでした。裁判を起こすと決めてから提訴するまでは、裁判をしても世間の誰も気にも留めないだろうし、応援してくれる人なんて誰一人いないんだろうな、そう思っていました。ところが毎期日多くの支援者の方が集まってくださり、多くの人に関心を持ってもらえていることに本当に驚きました。最初は一人だけしか認められなかった意見陳述でしたが、支援者の皆さんの署名のご協力のおかげで全員の陳述が認められ、先日の第5回期日で全員の陳述を終えることができました。本当に良かったなと思っています。まだまだ長い戦いになるかもしれませんが、温かく見守っていただけると嬉しいです。どうぞよろしくお願いします。はい、以上が千尋さんのメッセージです。で、原発事故があった2011年から福島県では県民健康調査という健康調査が行われています。私も含め、事故当時18歳以下だった子どもは2年間に1回甲状腺検査を受けています。私もこれまでに4回の検査を受けて、嚢胞結節が見られますが、今のところは問題がないという結果が出ています。でも検査を受けるときは非常に憤りとともに、もうとてつもない不安に襲われますし、今後も常にこの不安は付きまとってくるだろうなと思っています。冬木さんという方の、原告さんのメッセージを代読させていただくんですが、冬木さんはこれまで4回の検査を受けました。すべて問題なしとの判定でしたが、2年前5回目の検査を受けた結果が悪性と診断されまして手術を受けました。それでは冬木さんの、メッセージを読み上げます。今日は来てくれてありがとうございます。5巡目で手術をしなければならないと言われて頭が真っ白になってしまいました。
だからこそなぜなってしまったのか知りたいと思いました。知ることで今も苦しんでいる人たちの助けになると思います。皆さんの応援のほどよろしくお願いいたします。以上が冬木さんのメッセージです。ありがとうございます。最後になりますが、原告2番の葵さんのメッセージを代読させていただきます。葵さんも中学生の時に原発事故に遭遇しました。高校の時にがんが見つかって、大学入学後に再発をされて、肺にも転移していて、厳しい治療を受けています。それでは読み上げさせていただきたいと思います。本日はお忙しい中お集まりいただきありがとうございます。昨年ついに裁判が始まり、少しではありますが、ようやく前に進めたような気がします。たくさんの方に支えられ、先日第5回口頭弁論まで迎えることができました。私たちをいつも応援してくださり、本当にありがとうございます。これからも一緒に前へ進んでいってくれたら嬉しいです。12年前の記憶は今でも鮮明に残っていて、テレビ越しに見た原発事故の映像は忘れられません。この時はまだ危機感を感じることなく生活を送っていました。そして月日が流れ、県民健康調査が始まり、精密検査で甲状腺がんと診断されました。自分がまさか甲状腺がんになるとは思っていませんでした。がんというだけでとても心が辛く、当時高校生だった私には現実を受け止めることができませんでした。まだまだ世の中には福島で甲状腺がんになった子どもたちが300人以上いること、そしてこの裁判のことを知らない人がたくさんいます。311甲状腺がん子ども支援ネットワークの公式ホームページには私たちの原告の意見陳述が掲載されています。また公式 YouTube チャンネルには原告が練習のため読み上げた意見陳述の音声も公開されています。皆さんにお願いがあります。私たちが甲状腺がんになってから経験したことを知ってほしいです。7人の原告は甲状腺がんという同じ病気ですが、一人一人違った辛い経験をしています。その一人一人の経験をしっかり事実として受け止めてほしいです。そしてこの裁判についてもっと多くの人に知ってもらいたいです。次回の第6回口頭弁論は6月14日に予定されています。原告の意見陳述はすでに終了してしまいましたが、ぜひ応援に来ていただけたら嬉しいです。最後まで聞いてくださりありがとうございます。これからも応援よろしくお願いします。以上が葵さんのメッセージとなります。皆さん、原告皆さんのメッセージを代読させていただきました。で、私も同世代として支援者としてこの裁判に関わらせて、すごく小さい力なんですけど関わらせていただくきっかけをいただいて、自分にできることから応援し続けていけたらなというふうに思っていますし、引き続き皆さんにも応援していただけたらなというふうに思っていますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。メッセージにもありましたが、第6回口頭弁論6月14日に予定されています。どうかどうか足を運んでいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。以上で終わらせていただきます。ありがとうございました。阿部ゆりかさん、どうもありがとうございました。阿部さん、先ほどお名前間違えてしまってすいません。ありがとうございます。はい、今日は本当に全国各地からこの集会ご参加いただいています。次お話しいただくのは下北半島から下北半島大間から、実は毎回この集会参加していただいています朝子ハウスの熊谷敦子さんです。親子2代で原発反対の活動されていまして、お母さん熊谷朝子さんが土地を売らなかったことで大間原発立地変わっているというようなストーリー終わりです。短になってしまいますが、一言お願いいたします。
は、青森の大間から来ましたあさこハウスの熊谷あつこです。これからも熊谷あさこ、私の母ですが、母の意思を継いで土地を守り大間原発と戦ってまいります。皆さんのご支援いただけたら嬉しいです。これからもよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ザコハウスの熊谷敦子さんでした。続きまして、主催者挨拶に戻りまして、落合恵子さんです。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。私は遅れてきたのですが、冒頭で大江さんに黙祷、皆さんされたと思います。今夜お家に帰られて、眠る前にもう一度心の中で約束しましょう。大江さんにです。おっしゃったことをしっかり私たちは守っていきます。私もなんとなくわかるのですが、物を書く人間で表に出て話すのを好きな人はそんなにいません。私も嫌いです。それでもやらなきゃいけないという思い、それから出会ってきたお一人お一人の顔を思い出して話をする、来るまではすごい重たいんです、気分が。で、話し出すと興奮してすごく軽くなるんですが、でも大江さんはもっと大変だったと思います。どれほど自分で自分の背中を押してこられたか、今でもいろいろ思い出します。私の世代にはとっては大江さんはやっぱり大きすぎる存在でした。いつも仰み見ていた存在でした。作品若い頃ずいぶん読んで、最初の頃は難しいなと思って、本当に文体のリズムを身につけるだけで大変だった日々もありますが、いろんなところでお目にかかることもできました。私は子どもの本屋をやって47年目になりますが、新しい人よ目覚めよを書かれた時、よくもまああんなずずしいことができたと私は思いますし、私普段しないんですが、新しい人よ目覚めよについてどうかお話をしてくださいと短い手紙を出しました。その時大江さんからやりますっておっしゃっていただいて、反対に私の方がどうしようと思ったんですが、クレヨンハウス、今吉祥寺に越しましたが、小さなクレヨンハウスの会場に入りきらないで大勢の方が集まってくださって、近くにあった教会の礼拝堂で、後ろにステンドグラスがとてもきれいに光っていましたが、そこでお話をしてくださいました。ウィリアム・ブレイクがどんな詩を書いたか、そしてそれらとご子息はどのように生きてきて、自分はどんな風に関わったかも全てお話をしてくださいました。あるいはどこだか忘れたけど、東京タワーに向けて歩いた9月の集会、隣に大江さんがいらして、緊張するんですよ、私などは。何か聞かれて答えられなかったらどうしようとか、とても素朴なところで緊張していたら、今何の本読んでますか、今面白い本は何ですか、子供の本はいかがですかってとても優しく聞いてくださった。一つ一つ答えました。その後大江さんがなぜか、暑いから帽子をかぶりませんかと私におっしゃって、私は暑い時帽子かぶると頭かゆくなるじゃないですか、だから持ってたけどポケットに入れてたんですね。そしたら大江さんが帽子かぶりましょうって、パッと見たら帽子を持ちで、どうぞかぶってくださいって私も言って、なぜこんな話をしてるのかなと思って、私も出してかぶって、大江さんもかぶった後、とてもとてもにこやかな顔で、この帽子は僕所ジョージさんにいただいたんです。え、大江さんってこんなとこあるじゃん、普段から出してよこの面白さをって、本当に素敵でした。仰み見すぎていた私たちは、大事な大江さんの悲しみや喪失や怒りとあまり出会ってこなかったんじゃないかって、この間からちょっと悲しい思いがしてます。どんな思いを書かれてらっしゃるけれど、どんな思いを日々の中でされていたか、あるいはこういう会合に来られる途中でどれだけしんどい思いをされたか、これでこれから皆さん歩きますが、私も途中まで歩きます。いろんな視線に出会いますよね。
共感する視線もあります。違うっていう顔をして見ている視線もあります。一番辛いのは無関心な視線です。私たちの人生に関わることなのになぜそんな無関心ですかって。でも歩いてる人一人一人には聞けません。その中を大江さんはとても静かに音がいを上げていつもの歩幅で歩いておられたんですね。これなんだ、自分のお腹の底に自分との誓いをストンと落として生きるってこういうことなんだってその時思いました。浅草を歩いた時ちょうど葬儀社があったんですね。で葬儀社の中から黒い服を着た多分葬儀関係のお仕事をしている方が出てきて、原発反対っていうこちらの声に合わせて足でこうリズム取ってたんですよ。そしてスーツのこっから手出してこうやってピースをチラッと出して、と思って大江さんに言おうと思ったら一瞬だったから過ぎちゃったんですね。後で申し上げたら、ああ見たかったなっておっしゃられたんです。大江さんの思いを私たちはやっぱりしっかり継いでいきたいと思います。私たちは大江さんの力までどこまで持てるか全然わかりませんが、ヘンリー・デビッド・ソーロが社会を変えるのは一人いればいいって書いてますよね。ボルデンのあの湖のほとりで生きた彼です。メキシコ戦争、米国の自分の国であるところの米国のメキシコ侵略戦争に反対をし、奴隷制度に反対してあの湖のそばで一人で行っちゃったんですよね。それで社会を変えるには一人で一人がいればいいってお書きになった。ついこの間、名前忘れてしまうんで持ってきましたが、読んだ本、去年の11月に出た、エリカ・チェノウスさん、米国の、政治学者かな、若い女性です。彼女の作品に市民的抵抗というのがあって、その中に次のような言葉がありました。 3.5% が動けば社会は変わる。デビッド・ソロンは一人が動けば社会は変わる。あの時代の人数の比率で言うとそうでしょう。そして今は 3.5% が動けば社会は変わる。私たちがその 3.5% になりませんか。社会を変える。そしてこれも私の約束です。悲観主義に陥らず、かといって楽観主義に乗っからず、自分の歩幅で歩いていく、それを大事にしたいと思います。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ここで寒波の呼びかけをさせてください。やはりこういう形で大勢で集まって全国からあの皆さん来ていただく機会大事です。今後もこういう集会を続けていけるように寒波にご協力ください。今からスタッフ回りますので寒波ご協力いただけたらと思います。以上となります。それでは続きまして皆さん、ステージの上には福島連帯キャラバンの皆さんです。拍手でお迎えください。代表しまして柳井雅也さんから一言いただきます。よろしくお願いします。全国からこの集会へお集まりの皆さんと福島連帯キャラバン隊が5日間の日程を終えてここ代々木公園に帰ってまいりました。少しキャラバンについて触れさせてください。私たちキャラバン隊は全国各地からいろんな労働団体の仲間が結集して、全国各地の要請行動や凱旋活動、そして自治体への呼びかけ、また署名活動などを集めながらですね、全国各地を回っております。今回は5日間の日程でキャラバン行動を行ってきましたので、キャラバンの活動の報告をここでさせていただきます。まず3月の17日から福島県のいわき市に入りました。福島県のいわき市へは本当に全国各地いろんな労働組合の仲間が集まり、総勢30名を超える仲間で今回は結成することができました。今回の参加者の中には全国、北は北海道、南は沖縄まで本当に多くの仲間が福島県に結集してくれたこと、大変嬉しく思っております。
このキャラバン活動はやはり皆さんも感じたようにコロナによって制限がされており、このキャラバンにもその影響が出たことは一つです。しかし全国から集まり、ここまで大きな活動を再開できたことを大変嬉しく思っております。しかしそれと同時に、全国からこうして仲間が集まり活動しなければならないということは、原発の再稼働、そして汚染水の処理問題は決して解決をしていないということ、その事実を大きく突きつけられました。そこで決断式の中でいろんな思いを持った仲間たちの発言を聞き、意識を高め、翌2日目の3月18日には実際に被災された避難者の方からお話を聞く意見交換会を開催しました。福島県の浪江町、津島地区で被災をされ、実際に、避難をされた女性の方4名ですね、津島原告団というお名前で活動されている方々から、いろんな貴重なお話をいただきました。実際に私たちからの思いであったりとか、あと当時のお話とか、そういう質問をしまして、素晴らしい意見交換会とすることができました。その後、福島県いわき市で 3.18 アクションということで、福島県でも集会へ参加をし、キャラバン隊がアピール行動を行ってきました。その後、実際に被災地へ入りフィールドワークを行ってきました。初めて被災地に入る仲間や、毎年のように入っている仲間、たくさんいろんな仲間がいますが、実際に現地に足を踏み入れて自分の目で見ること、自分の足で歩くこと、ものすごく熱い思いが込み上げてきた、そんな仲間たちの思いでした。翌19日には福島県の福島駅前で凱旋行動、署名活動を行いました。当初署名の段階では、福島県は実際に被災した地域だからみんな協力してくれるだろう、ちょっと甘い考えでした。あの人がいなくなってしまった福島駅に活気が戻ってきた今、関心はすごく薄れていると感じました。実際に署名を集める際、原発に反対している方はすぐ書いてくださいましたが、私は原発に賛成だから、あなただって原子力の電気を使って生活してるじゃないと、そういう発言が福島の地から出てしまったこと、私は福島県民として少し悲しい気持ちになりました。でもそういう人にも少しでも目を向けてもらえるきっかけを私たちが作るべきだと考え、熱い思いを伝える、そういう活動を福島の駅前で行ってきました。その後、キャラバン隊は茨城県へ入りました。茨城県では各自治体を回り、要請書を提出してきました。茨城県にも東海第二原発がありますので、避難経路であったり避難指示、どのような形で行うのか、要請書を提出した際、各班に分かれ、 3班に分かれてですね、活動を行ってきました。実際に汚染水を流す問題については、やはり内陸の地域である市町村には関心が薄いと、海に近い、海に面した自治体ではですね、汚染水の問題については考えなければならないと、そういうような発言がありましたが、内陸の地域の方々からは、汚染水については私たちは海に面していないので関係のないような話をされてしまいました。海に面していないから汚染水には関係ない、そういう問題では私はないと思います。茨城行動を行って感じたことは、茨城行動も毎年行っていますが、と昨年と何も変わらない、進歩したところがあまりないなと感じてしまいました。避難経路の策定はまだ決まっていません。しかしキャラバン隊が自治体要請を始めると、今年度もご苦労様ですと敬意を表します。キャラバン隊が毎年ここに来てこういうアピールをしていること、徐々に広がってきているなと感じるきっかけになりました。
自治体要請を終了後、茨城県で県民集会を開催していただき、キャラバン隊の活動報告を行いました。茨城県でも大変多くの方々に受け入れをしていただき、ありがとうございました。そして本日、この代々木集会へキャラバン隊は戻ってまいりました。来年以降もですね、キャラバン隊の活動は続いていくと思います。ここでキャラバン隊は本日で解散となりますが、全国各地の仲間が熱い思いを持って現地に帰ってくれると思います。キャラバン隊としての行動は終わりますが、全国各地で呼びかけること、周りの友人に声をかけること、大変大切なことができると思いますので、全国の仲間と共に、キャラバン隊を中心に先頭に立って脱原発運動、これからも進めていきたいと思います。共に頑張りましょう。ありがとうございました。福島連帯キャラバンの皆さんもありがとうございました。もう一度大きな拍手をお願いいたします。どうもありがとうございました。続きまして、脱原発市長会議から元湖西市長三上はじめさんです。お願いいたします。こんにちは。久しぶりにスピーチの機会をいただきましてありがとうございます。浜岡原発から西へ61キロ、浜名湖という場所の西に湖西市という町があります。豊田佐吉の生まれた町でございます。そのために未だにですね、工業の関係の工場がいっぱいございます。そんな町でございますが、私12年間市長を務めました。その市長を務めている時に、12年前、浜岡原発ではなく福島原発で事故が起こりました。3週間じっと考えたんですが、4月1日の市役所の仕事始めの朝礼で、私はこれから現役の市長であり、国が推進している原発かもしれないが、原発反対をこれからしっきり発言をするから、皆さんしっかり勉強してくださいねと、こう言ったのは私でございます。それから何日間もいろんな新聞社の方が報道してくださいましたこと、ありがとうございます。実は私はあの事故が起きるまでは日本の技術に信頼をしていました。だって日本は地震大国、津波大国なんです。だからそんなことに耐えられる原発を作るのは当たり前なんだ。日本の技術はそれぐらいのことはできるだろうと思っていたんです。だからスリーマイルアイランドの事故もオペレーションのミスじゃなく、チェルノブイリもオペレーション上のミスがああなったんじゃないか、品質管理がアメリカやソ連は悪いんだと、日本の品質管理は万全だから原発の事故なんか起こらない、こう言ってた。それを僕はアホだから信用しちゃってたんですね。ところが2001年9月11日に4つの旅客機がハイジャックされました。1号機はツインタワーと称する国連のビルですね。2号機も同じ隣のビルに突っ込みました。3つ目の飛行機はペンタゴン、アメリカの国防省に突っ込みました。4つ目の飛行機は空中爆発しました。どこを狙ったのかは謎です。そこでどこを狙ったんだろうと私は推定しました。原発に相違ない、私はそのためでございます。となると地震や津波には対策ができるかもしれないが、テロと戦争に対する対策は何もないということが分かったわけでございます。そこで私はその時には
実は経営コンサルタントをしていまして、何千社の社長さん方にお金をもらって週刊フライファックス&メールというメールとファックスでですね、情報を送ってたんですね。それに5週間にわたって原発をやめようということを経営者の皆さんに発信したわけでございます。そしたら、えらい三上さん過激だねということを言われました。しかしそれから10年後の2011年3月11日に起きたじゃないですか、このことが。そこで、三上さん過激だと思ったけど本当に10年後に起きちゃったねと言ってですね、そのことで三上の予言は正しかったという夕食会を浜松で私を囲む経営者の皆さんが夕食会を催してくれたんです。それが5月6日です。そしたら夕方の7時に、どうも今日菅直人総理大臣の緊急記者会見がある、どう見ても原発らしいと言うんです。そこでただテレビが分かるパソコン持ってないって一人持ってたんですね。そして7時からの夕食会が始まる 最初に菅直人総理大臣緊急記者会見を見ました。そしたら浜岡原発を止めてくれと、権限は法律には書いてないけれども総理大臣からの要請だということを言ったわけでございます。それでやっぱり浜岡が一番危険なんだ、だって地震の震源地にあるわけですからね、南海トラフの震源地です。そんな形で私はあの事故から10年前から反対運動してるってことを小泉純一郎さんに申し上げました。そしたら小泉純一郎さん、俺より早く発言したんだな、三上さんあんたを尊敬すると、僕は小泉純一郎さんに言ってくれたわけで、言ってもらったわけでございます。今年の3月11日10日前、日比谷で菅直人さんと小泉純一郎さんが2人並んでですね、原発反対の集会をしているわけでございます。皆さん、ウクライナの戦争が始まりました。意見が分かれました。一つはエネルギー価格が高騰するから、ある原発はできるだけ動かそうじゃないか、そして場合によっては次のですね世代の原発にお金を投入しようじゃないか、で60年過ぎても原発を動かそうじゃないか、エネルギー価格の高騰ってことです。私、もう一方の意見は私の意見でございます。ザポリージャ原発というのはヨーロッパ最大の原発です。それを直ちにロシアが戦車で攻めたじゃないですか。応戦しませんでした。軍隊が守ってんですよ。応戦したらどうなりますか。戦争になって原発がすぐ近くにあって流れ弾でも止まったらどうなんですか。ヨーロッパ全体が汚染されてしまう危険性もあるから、原発というのは戦車隊に襲われたら戦うことすらできないような原発なんです。私は12年前の原発事故の翌年に市長として平和首長会議に出ました。平和首長会議は爆をやめようというための集会なんです。しかしその時に私は、皆さん、原爆に反対の皆さんが集まっています、原子力発電所ももし何かがあれば、あるいは敵に狙われたら自国民を殺す原爆に変わってしまうんでしょう。だから一緒にこの平和首長会には原子力発電所にも反対しましょうと言ったんです。それをちゃんとピースボート共同代表であります川崎さんが聞いてました。三上さん、よく言ってくれたというふうに言ってくれたわけでございます。どうぞ皆さん、国防の第一は敵基地攻撃を能力を持ってミサイルを持つことなんでしょうか、それとも戦争になったらすぐ狙う割れる原発をなくすことなんでしょうか。まず原発をなくしましょう。国防費2倍バカじゃないかと思って、私のお話を終わります。ありがとうございます。はい、三上さん、どうもありがとうございました。三上さん作られたチラシ、本日本部テントとあと11番の三原発のブースで配っております。では続きまして、原発現地からということで、柏崎刈羽原発再稼働お断りグループの皆さんです。ステージへどうぞ。
皆さんこんにちは。米どころ酒どころ新潟のアイドルグループです。柏崎刈羽原発再稼働お断りグループ、これから始めます。今日は司会をいたします桑原と申します。よろしくお願いします。ここにいるメンバーできました。今日はプログラム3本があります。まず最初はグループの代表の石山さんの挨拶です。お聞きください。こんにちは、会場の皆さん、私たち、柏崎刈羽原発の再稼働お断りグループの石山といいます。新潟市から参りました。私たち、この柏崎刈羽原発の再稼働お断りグループは、東京電力の柏崎刈羽原発再稼働を推し進めるという形でですね、新潟県の中で、安全対策がいいかどうかということをですね、問う研究会がありましたが、それに対して市民の立場からそれを究明し、それを問うということを私たちは、行ってきました。今まで、新潟県に対しては20回の申し入れ書を提出してきました。でそういう中から私たちは、これを何とかして新潟県内に我々の体を使ってですね、広げていきたい、新たな脱原発の運動として作り上げていきたい、そういう考え方で、取り組んでいこうということで、立ち上がりました。ぜひこの私たちの取り組みがですね、新潟県の中で大きく広がって、何とかしてですね、柏崎刈羽原発の再稼働を止める動きにつながっていければいいものだというふうに思っています。よろしくご注目ください。ぜひ皆さん方もこの脱原発の運動、もう岸田内閣はですね、もう本当にご了承でやってきておりますが、私たちの力でですね、なんとかこれをですね、押しとどめていきたいというふうに思います。ぜひみんなで頑張りましょう。よろしくお願いします。では2番目に行きます。今日はまさに柏崎刈羽原発の現地であります柏崎市から本間保さんが参加しています。本間さんが柏崎市の現実を語ってくれます。どうぞお聞きください。皆さんこんにちは。柏崎に住んでおります本間と申します。裏でした。福島原発事故から12年が経過しました。その4年前、2007年7月、柏崎は震度6強の地震に襲われ、東電の原発から火が吹きました。原発サイト内はあちこちに地割れができ、盛り土は土砂崩れを起こし、建屋には無数のひび割れが生じ、一部が水没、原子炉上のクレーンが壊れ、その他多数の機械が損傷しました。放射線の要素も放出され、一歩間違えば柏崎は人の住めない町になっていたかもしれません。その原発が今再び動かされようとしています。東電役にはこの間約10年以上にわたって再稼働に向けて、ひたすら、柏崎での活動を続けてきています。柏崎の地震を教訓に、福島には免震重要棟という建物が作られ、それによって、福島の事故対応がなんとかできたというところです。柏崎にも同じ免震重要棟が作られましたが、この免震重要棟が機能しないということが判明しました。東京電力は対策として緊急時対策室というのを作りまして、少し小さめですけど、そこが代用するからいいというふうに言っています。しかしこの緊急時対策室はなんと5号機の原子炉建屋の内部に作られています。そこで対応しようという計画になっています。新たに作った防潮堤は、液状化によって機能しないのではないかという指摘がされています。
格納容器の爆発を防ぐために新たに別途装置が作られましたけれども、これは原子炉を守って住民を被爆させるだけのものであります。運営面ではご存知のように、完了したと報じた報告した工事が終わっていなかった問題に始まりまして、他人の ID カードをある種盗んで、それを無理無理書き換えさせて中央捜査室に入ろうとした事件、そして他動機のデータを書き落として書き写してですね、そのまま申請処理にするということなど、まあ、一時が万事このような状態です。とりわけ私たちにとって非常に切実な問題が避難計画です。避難計画は事故の際住民の安全を守るということになっていますが、まあ、全くの机上の空論で、こんな内容で、まあ、原発のリスクを引き受けさせられるというのはもうたまったものではありません。柏崎刈羽原発の30キロ圏には43万人の人が住んでいます。避難のためのバスは本当に調達できるのでしょうか。最大1週間と見積もられた道路の渋滞はどうやって回避するのでしょうか。高齢者や病人の避難はどうするのか。避難先は確保されているのか。そもそも住民はどれくらい被爆するのか。その他にも数限りない問題点がありますが、それを行政に指摘すると行政は完璧な避難計画はないのだから仕方がないというばかりでですね、我々の安全を保障はしてくれません。この冬柏崎は40時間にもわたる大雪による交通渋滞が起こりまして、報道もされました。市民は雪の中に閉じ込められていました。大雪では避難はできないんじゃないかという声は前からあったわけですけども、それに対して国の回答は全住民すなわち原発のすぐそばの住民も含めて一旦屋内退避にするというとんでもない方針転換でした。全てがこんな調子で、まあ、住民の命などを考えずに再稼働に向けて進んでいるというのが現在の国と東電の柏崎における態度であります。電気代の高騰がありますけれども、それを応じずに東京都民に対しては柏崎を再稼働させないと3000億円も電気が高くなるよと言いながら、地元柏崎では安全が確認されない限り再稼働の3の字も言いませんなどと所長はノーノーと述べています。本当に許し難いことです。東京の電力を賄うために福島の皆さんに強いた犠牲を今度は柏崎刈羽の住民に押し付けることになるというのが原発の再稼働です。柏崎では事故が起きれば東京も人の住めない街になるということは十分に考えられます。それはおそらく日本の滅亡の第一歩ということになるんだろうと思います。そんな危険を犯してですね、立地点に犠牲を強いてまで原発で電気を作らなくても今十分にやっていけるという時代に来ているのではないでしょうか。もう原発はやめてください。さようなら原発。そのために私たちも頑張ります。皆さん共に頑張りましょう。お世話でした。ありがとうございました。今本間さんの方からお話がありました柏崎市の避難計画ですけれども、本間さんのグループがこの柏崎市の避難計画を徹底的に分析しまして批判したパンフレットができております。真ん中辺のブースで1冊100円で販売しておりますので、ぜひお買い求めください。本当に徹底的に分析して批判をして、これでは私たち柏崎市民、刈羽村民、新潟県民は守れないんだと、被爆の犠牲になるんだということがつぶさに書いてございます。ぜひお買い求めください。お願いをいたします。はい、それでは最後のプログラムに入ります。私たちグループの掛け声パフォーマンスです。掛け声、これとても簡単なものでして、お断り、お断り、原発再稼働、お断り、これだけでございます。簡単に覚えていただけますので、ぜひいろんなところでこれを言っていただけると大変ありがたい。で、途中でですね、原発再稼働を4回変えます。これ何に変わるかもご注目いただきたいと思います。
まあ、コロナですので、手拍子よろしくお願いしたいと思います。それでは始めたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは始めます。おっことんわり、おっことんわり、原発作家道、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、原発作家道、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、原発作家道、おっことんわり、はい、変えます。おっことんわり、おっことんわり、運転延長、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、運転延長、おっことんわり、変えます。おっことんわり、おっことんわり、心臓節も、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、心臓節も、おっことんわり、はい、変えます。おっことんわり、おっことんわり、核燃サイクル、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、核燃サイクル、おっことんわり、変えます。おっことんわり、岸田の GX、 おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、岸田の GX、 おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、原発作家の、おっことんわり、おっことんわり、おっことんわり、原発作家の、おっことんわり、はい、はい、ロコール、長パイ、始めます。はい、はい、ロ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 、皆さん、はい、ロですよ。ありがとうございました。私ども新潟県内でこのお断りコールを広げて、岸田さんが来ようが、小早川さんが何を言おうが、原発再稼働を止めたいと思っております。どうぞ応援をよろしくお願いいたします。それでですね、誠に申し訳ありませんが、真ん中のブースで、真ん中谷のブースでこのお断り缶バッジというものを売っておりますので、ぜひ皆さんお買い求めいただいて、帽子だとかカバンだとかにつけていただくと、それだけで再稼働お断りが広がっていくと、こういうことになっておりますので、ぜひお買い求めいただきたいと思います。ありがとうございました。頑張ります。一緒に頑張りましょう。ありがとうございました。はい、柏崎刈羽原発再稼働お断り選手の皆さんでした。どうもありがとうございました。はい、続きまして GX 実行会議について、原子力使用情報室事務局長、松久保はじめさんです。よろしくお願いいたします。全国からこの集会にお集まりの皆さん、お疲れ様です。原子力資料情報室の松久保と申します。よろしくお願いします。12年前、私たちは深刻な福島第一原発事故を経験しました。そして昨年2月ですね、チェルノブイリ原発の侵攻から始まったですね、ウクライナ、ロシアによるですね、ウクライナ侵攻というものをですね、目の当たりしてしまいました。いまだですね、ロシアはウクライナに侵攻を続けておりまして、ヨーロッパ最大のザポリージャ原発で占拠を続けているという状況になっています。そして昨年末ですね、政府は原発新設や運転期間の延長などにより、脱炭素、エネルギー安全保障を図ろうとするですね、グリーントランスフォーメーション、GX 実現に向けた基本方針というものを策定しまして、今ですね、この方針に基づいたいくつかの法律が国会で審議されている状況です。ですがこの方針には数多くの問題があります。まず第一に GX 基本方針、これによってグリーントランスフォーメーションを図るというものですけれども、原発推進が電力需給逼迫や、脱炭素に役に立つなということにしているわけです。しかしですね、これ短期的にも長期的にもまた外れです。まずですね、第一、今運転できていない原発は、それぞれですね、事情があって運転できていない、工事が進んでいないとか、地元の了解が得られていないとか、そういった問題があるわけですね。運転を再開してもですね、多くの原発ではすぐに停止に追い込まれます。
使用済み燃料の行き場が存在しないからです。脱炭素にも不適当です。10年かけても原発が再稼働できていないという状況があるわけです。さらに原発の新設にはですね、10年以上かかることがあります。 G7 これからですね、行われることになっていますけど、昨年の G7 でですね、2035年までに、電源部門で全てのまたは大部分の脱炭素化で、合意した状況です。つまりですね、この目標に原発はほぼ役に立たないということが分かっているわけですね。にもかかる原発をこれからも進めていこうということをしているわけです。第二にですね、今回の答申は福島第一原発事故の教訓を忘れるものです。福島第一原発事故前ですね、原発安全規制、原発を推進している経済産業省という省庁がですね、担当していました。事故の大きな教訓はですね、規制と推進が一体化するということになってしまったためにですね、安全性が劣化したということでした。ところがそのためですね、事故後に、原子力規制委員会というものを新しく補足させまして、原子力規制はですね、経産省から、原子力規制委員会に移したわけです。以来ですね、原発は、政府はですね、原発は原子力規制委員会が世界最高水準の、規制を行っているということをですね、まあ、高々に語ってきたわけです。ところが今回ですね、法改正で運転期間規制を原子力規制委員会から経産省に移すと言っています。世界を見渡してもですね、運転期間の認可をですね、規制当局以外がですね、担当している国、ほとんどありません。つまりですね、日本は福島第一原発事故の後ですね、原子力利用、安全最優先だというふうに言っていながらですね、福島の大事な教訓を捨て去って安全を劣化させようとしているということになるわけです。第3に、この基本方針についてですね、ほとんど国民の声を聞いていません。基本方針の策定にあたってですね、特に原子力の、政策に関してはですね、経産省の原子力小委員会という委員会で議論を行いました。私この委員会の委員をやっています。この委員会のですね、委員21人いるんですけれども、2人しか脱原発をですね、訴える人間がいないという、まあ、非常に偏った委員会になっているんですけれども、この委員会でですね、私国民の声をですね、聞くべきだったなとも求めてきました。ところが全く、政府はですね、この方針に、まあ、聞き目を持たず、結局事実上ですね、拒否を続けてきたと。基本方針に対してですね、国民意見募集で一応行われました。一応行われたんですけど、これもですね、まあ、聞いたに過ぎないという状況です。実情ゼロ回答でした。第4にですね、私たち原発維持の負担をこれまでずっと強いられてきているということです。原発は運転してもしなくてもですね、費用維持費が必要になります。税金も必要になります。全国の原発維持合わせてみるとですね、総計で年間およそ 2.1 兆円ということになります。これらをですね、電気代や税金という形で私たちは負担しています。国民一人当たりに直すとですね、年間大体1万7000円ぐらい。福島第一原発事故から12年間累計すると約20万円ですね、私たちは負担してきたということになるわけです。これほどの負担を強いられてきたにもかかわらずですね、原発事故後ほとんど電力供給にですね、原発役に立っていないという現実があるわけです。無駄なものにですね、私たちずっとお金を支払わされて続けてきたということになるわけです。原発のですね、運転期間規制がですね、問題になるのはもう10年以上先の話になります。原発新設に関しても政府が言っているのは2030年代前半に建設開始だと言っているんですね。今これ決めなきゃいけない理由は何もないわけです。なぜこの方針を今打ち出したのか。ウクライナ危機はですね、資源価格高騰に乗じて強引に行き詰まってきた原子力政策をですね、進めようとしているにすぎません。国はですね、ウクライナ危機を神風が吹いたというふうに表現しています。信じられない、なんと卑劣的な表現でしょうか。国民を馬鹿にした表現でもあると思います。現在政府はですね、緊迫する東アジア情勢などを理由に国防費増大を倍増額をですね、進めようともしています。しかしですね、現実を考えてみてください。原子力発電所はですね、並んでいる状況で戦争なんかを起こしてみようものならですね、原発をターゲットにしてしまわれてですね、まあ、戦争継続なんていうのは、まあ、まず無理だという状況になるわけです。そういった状況下でですね、抑止力の増強などですね、あり得るわけがないわけです。政府はですね、多くの問題を無視して無理やり原発推進方針を打ち出しています。しかし、原発の老朽化は動いても動かなくても進みます。またですね、原発残業のですね、衰退は目を覆うばかりであります。私、原子力小委員会で話を聞いてきたことは、基本はですね、原子力産業界はもう今衰退の一途をたどっていると。国が支援してくれないと何ともならない。だから国からお金を出してほしいということを言っているわけです。つまりですね、まあ、この状況をですね、何としても国は阻止しようとしているわけですけれども、現実は、原発はですね、もはや衰退サイクルであるということです。
私たちですね、その原発をですね、なくしていく日をですね、一日でも早くするために頑張って、共に戦っていきましょう。今日はありがとうございました。それでは皆さん、プラカードアピールに参りましょうか。ステージにも登壇、今日ご発言いただいた皆さんに、改めてステージに戻っていただきます。撮影許可があるプレスの皆さんはステージの両サイドから撮影をお願いします。ステージの両サイドから撮影許可があるプレスの皆さん、撮影をお願いします。本日4700名の参加です。4700名の声をプラカードアピール通して政府に届けていきたいと思います。本日4種類のプラカードをお配りしました。お手製のものでも構いません。自分の気持ちに一番ぴったり合うものを掲げていただきまして、私順番に読んでいきますので、1回だけずつ副賞をいただければと思います。皆さんステージの方に出ていただくのを待ちまして、1枚1回ずつ読んでいきたいと思います。はい、皆さんありがとうございます。よろしいですかね。はい、はい、それでは皆さんご準備よろしいですか。まずは赤のからいきます。岸田政権の原発回帰反対。オレンジいきます。老朽原発の再稼働をやめろ。青です。放射能汚染水を海に捨てるな。最後緑いきましょう。福島を忘れない。ありがとうございました。もう一度プラカード最後に掲げていただきまして終わりましょう。はい、ありがとうございました。そうしましたら最後閉会挨拶となります。原水爆禁止日本国民会議共同代表、藤本康成さんです。皆さん、最後までの集会参加本当にありがとうございます。多くの人の命が失われた東日本大震災、福島第一原発事故から12年、未だ帰還困難区域も存在し、約2万7000人がさまざまな理由からふるさとに帰ることができず避難生活を続けています。今日は多くの方から福島の現状が、原発の現状が報告をされました。事故原発の廃炉作業は高い放射線量に阻まれ、遅々としてすみません。生活するためのごく限られた場所のみ除染が行われてはいますが、放射線量はこれまでの20倍、年間20ミリシーベルトを許容しなければなりません。それ以外の野山や高線量区域は手つかずのままです。地下水対策の失敗は132万トンもの放射性物質に汚染された水を生み出しました。あろうことか政府は福島漁連など多くの反対の声があるにもかかわらず、海洋放出を決定し、再び自然環境を自らの手で汚染しようとしています。そのような中で岸田政権はグリーントランスフォーメーション実現に向けた基本方針、関連束ね5法案を閣議決定し、原発推進に大きく舵を取ることとなっています。今の日本社会、そんなことが許されるのでしょうか。もう一度思い起こしましょう。原発の水素爆発の瞬間と、その後の福島の実相を、
事故原発から5キロ双葉厚生病院で避難の混乱の中放置された患者の人たち、救助も捜索もできなかった受け子の亡くなった被災者のこと、そして仮設住宅で孤独の中に亡くなっていった人々、私は17日から今日まで、先ほど報告がありました福島連帯キャラバンの若いみんなと福島を回りました。浪江町の津島地区、原発事故で全校避難したまま帰ることができない人々の生活の場であった家々は天井は崩れ床が抜け、悲惨な状況でハクビシンやアライグマやイノシシなどの住処になっています。津島地区の元住民三部春江さんがこうおっしゃいました。汚したのなら汚したのならきれいにして返してほしい。代々住んできた津島地区、代々住んできた家、一家10人のあの楽しかった団らんの日々を返してほしい。この言葉が、この当たり前の言葉がどうして政治に伝わらないのか、岸田首相はどうしてこの言葉に耳を貸そうとしないのか。これまでの、そして今の福島を見て、なぜ原発推進が言えるのか、そのことを私たちは問い続けなくてはいけません。さよなら原発1000万リアクションは、これからも脱原発の実現のために、実現の日まで諦めることなく頑張り合いましょう。人の命が問いかける社会の在り方を考え、その実現の日まで全力で頑張ること、みんなで確認して閉会の挨拶をします。ありがとうございました。皆さんどうもありがとうございました。さよなら原発集会、これにて本日閉会となります。改めまして本日の参加者4700人、どうもありがとうございました。次回の集会は1人でも2人でもこの数増やせるよう引き続き頑張っていきましょう。この後原宿コース、渋谷コースに分かれて歩ける方、一緒に歩いてください。あ、なんだ、あれ、あの内合さんとさ、田中さんが来るはず、まだあっちだと出発いたします。渋谷の街をご覧の皆様、こんにちは。
参加された大江健三郎さんらによる呼びかけで結成されました。今代々木公園で4700人が参加する集会を行いました。福島原発事故では福島からの避難者が10万人以上に上りました。12年後の現在でも4万人を超える人々が避難を続けています。そして12年前の世論調査ではほとんどの人が原発に頼らない暮らしを望んでいました。しかし岸田政権は原子力回帰政策を推し進めようとしています。危険な40年超えの原発も再稼働しようとしています。私たちは未来の子どもたちが安心して暮らせる社会を望んでいます。私たちは決して福島を忘れません。すべての原発の再稼働を許しません。コールをします。原発推進政策反対、放射能汚染水を海に流すな、放射能汚染水を海に流すな、命が大事、命が大事、老朽原発の再稼働を許さない、たまにまともなってた老朽原発の再稼働を許さない、福島を忘れない、福島を忘れない、ロシアの軍隊は原発を攻撃するな、原発を攻撃するな、ロシアは市民を攻撃するな、ウクライナの市民に平和、原発の再稼働を許さない、原発推進政策反対、原発推進政策反対、原発推進政策反対、放射能汚染水を海に流すな、放射能汚染水を海に流すな、命が大事、命が大事、老朽原発の再稼働を許さない、老朽原発の再稼働を許さない、老朽原発の再稼働を許さない、福島を忘れない、福島を忘れない、渋谷の街をご走行中の皆様こんにちは。私たちはさようなら原発1000万人署名市民の会の集会を代々木公園で4700人が集まって行ってまいりました。そしてデモをして皆さんに伝えているところです。この1000万人署名市民の会は打ち上げボタンや川田さんとかサービスライダーダイヤル、そしてまた先輩が伝わったご衛生者の方々による呼びかけで決定されました。福島原発事故では福島からの被害者が10万人以上に上りました。12年後の現在
福島原発では廃炉作業も進んでいません。廃炉作業による放射能汚染物質は増えるばかりです。さらにアルプス処理水も増え続けています。政府はこの春トリチウムを含む汚染水を含めて太平洋に流す計画を進めています。私たちが海を汚染水を汚すには反対です。私たちは未来の子供たちが安心して暮らすことを望んでいます。私たちは決して福島を忘れません。原発推進政策反対。原発推進政策反対。原発推進政策反対。原発再稼働反対。
再稼働反対。渋谷の街をご通行中の皆様、こんにちは。少し大きな音でお寄せください。私たちは先ほど代々木公園でさようなら原発1000万人少年市民の会として集会を行いました。先ほどの代々木公園には4700人もの人々が集まり、原発反対、再稼働反対の声を上げました。このさようなら原発1000万人少年市民の会は、坂本龍一さんや木更津に被災さん、そして先日亡くなられた作家の大江健三郎さんによる呼びかけで結成されました。福島原発事故では福島からの避難者が10万人以上に上りました。12年後の現在でも4万人を超える人々が避難を続けています。12年前の世論調査ではほとんどの人が原発に頼らない暮らしを望んでいました。しかし岸田政権は原子力開示政策を進めようとしています。危険な40年超えの原発も再稼働しようとしています。ウクライナに侵攻したロシアの軍隊は街を破壊し、原子力発電も標的にしています。日本には多くの原発があります。攻撃されたらと想像するだけで恐ろしいことです。私たちは子どもたちが安心して暮らせる社会を望んでいます。そして決して福島を忘れません。すべての原発の再稼働を許しません。ロシアの軍隊は原発を攻撃するには、ロシアの軍隊は原発を攻撃するな。ウクライナの市民に平和を。A sign in English. ウクライナの市民に平和を。標的になる原発はいらない。標的になる原発はいらない。原発推進政策反対。原発推進政策反対。汚染水を海に流すな。放射能の水を海に流すな。福島を忘れない。福島を忘れない。老朽原発の再稼働反対。老朽原発の再稼働反対。Thank you.
原発被害者起立して反対、原発被害者起立して反対、原発いらない、再稼働は反対、犠牲で成り立つ原発いらない、犠牲で成り立つ原発いらない、原発推進政策反対、原発推進政策反対、命が大事、命が大事、スプレーコール、スプレーコール、ロシアの軍隊は原発を攻撃するな、市民を攻撃するな、原発を標的にするな、ウクライナの市民に平和を、原発推進政策反対、原発推進政策反対、放射能汚染水を海に流すな、放射能汚染水を海に流すな、漁業を守れ、漁業を守れ、老朽原発の再稼働を許さないぞ、老朽原発の再稼働を許さないぞ、普通高級の皆さん、こんにちは。私たちは本日、さよなら原発、ウクライナ戦争反対の集会を先ほどまで代々木公園で行っていました。4700人の市民が集まって、今渋谷の街をデモ行進しています。私たちはさよなら原発1000万人以上の市民さんの Thank you.
ちは。皆さん、こんにちは。皆さんどうもお疲れ様でした。立ち止まらず誘導に従ってそのまま前にお進みください。
お待ちいただいて皆さんどうもご協力ありがとうございます。そのまま前に押してください。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモにご参加の皆さんは立ち止まらずそのまま誘導に従って前に押してください。皆さんどうもお疲れ様でした。デモにご参加の皆さんは立ち止まらずそのまま誘導に従って前に押してください。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモにご参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前にお進みください。皆さんどうもお疲れ様でした。デモにご参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前にお進みください。ご協力よろしくお願いいたします。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモに参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前にお進みください。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモに参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前に押してください。ご協力よろしくお願いいたします。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモに参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前に押してください。ご協力よろしくお願いいたします。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。本日デモにご参加の皆さんは立ち止まらず誘導に従ってそのまま前に押してください。ご協力よろしくお願いいたします。皆さん本日はどうもお疲れ様でした。デモに参加の皆さんは立ち止まらずそのまま誘導に従って前に押してください。ご協力よろしくお願いいたします。デモに参加の皆さんは誘導に従ってそのまま前にお進みください。お待ちいただいた皆さんも本当にありがとうございました。ご協力ありがとうございました。